はい、ゲームコレクターの酒館です。チャンネル登録よろしくお願いします。今週発売されるパッケージゲームをサイトでチェック。はい、これがスターウォーズジェダイサバイバー、闇に立ち向かえスターウォーズジェダイサバイバーで、カルケルティスの物語は続く。銀河系を闇から救うべく戦うカルが経験するこれまでにない壮大な冒険ってことで、これね、スターウォーズのね、ゲームね、多分これだと思うんですよ。これの続編だと思うんですよ。これに関して言うと、僕もちょっと途中までしかプレイしてないんですけど、なんだろうな、スターウォーズの新規の主人公なんだけども、新規っていうかな、映画とは関係ない、世界観がスターウォーズだけど、新規のストーリーで、なんかこう、なんだろう、こうね、アクションシーンがね、割とこの PS3 時代の、アンチャーテッド、あんな感じで、なんか、あ、これ、そういうノリかっていう感じのゲームだったんで、まあ、そのノリが続いてると思うんで、以前のね、スターウォーズのゲームって結構シューティングとね、まあ、剣を振り回すのはあるんだけど、あったけども、まあ、どっちかっていうと、なんかこう、宇宙船乗って戦う方がなんかメインで、なんとなくこの、人間キャラのアクションっていうのが、ちょっとおざなり感が多かったイメージがあるんですけども、割とこう、しっかりできてるアクションゲームの続編で、しかも PS5 単独なので、だいぶこう、アップグレードされてるのかなっていう感じがします。はい。で、カルの、旅を続けよう。もはやパダワンで亡くなったカルは成熟して強力なジェダイナイトへと成長した。ジェダイオーダーの記憶と期待を背負い、帝国軍に対する戦いはさらに危険になっていく。カルは大事な人々を救うため、どこまでやるのか決断する時が来た。結構ちょっと漠然としてんな。未知の銀河を探索せよ。新たな惑星を発見し、それぞれのユニークな動植物やチャレンジ、敵など、スターウォーズおなじみのフロンティアに立ち向かおう。新たなスキルや装備、アビリティを習得し、広大な大地や未開の地を冒険することで、プレイヤーは大きな情報を得ることができますと。できると。で、訓練のさらなる先へ。ちょっと待って、これ、上は詳細なかったよね。これだけだね。訓練のさらなる先へ。ジェダイ、フォールンオーダーの、シネマティックな、戦闘システムが、さらなるフォースアビリティと、新たなライトセイバー戦闘スタイルを加えて復活。すべてのアビリティと武器のを組み合わせて、自分らしいスタイルを見つけて、新旧の敵を倒そう。詳細をチェック。ほう。結構、なんか、ガチなスターウォーズが出たっていうようなイメージがあるんですよね。熟練のジェダイの騎士となったカルは新たな脅威に対峙し、未知のフロンティアを探索する、大切な人たちを守りながら、これさっき読んだやつかな、まあまあいいや、はい、ライトセイバーを振る、まあこれ結構ね、ビジュアル的にも結構リアルに見える感じですよね。これトレーラー見なくていいよねこれだけ見てればいいよね。未知のフロンティアを探索、うん、おお。すげえな、ライトセーバーバリバリ使ってるな。しかもホースも使ってるな、すげえな。ホース使ってね、結構、うん。いいな、いいな。で、反撃に転じろ。帝国によって銀河の果てに追えられたカルは、神宮の脅威に囲まれていることに気づき、大切な仲間を守るために、どこまで戦い抜くのかを決断する。全部でしょう。ということでね、まあそんなもんかな。いや結構なんか普通に面白そうっていうイメージすげえ漠然としてるけど、なんかそんな感じですね。はい、まあいいや、そんなもんしか情報ないや。ということで、2023年4月28日これだけね、28日発売なんですけども、定価がいくらだ。あ、デラックスエディションあるな。デラックスエディションの情報あったっけ？デラックスエディションの情報は、書いてあったさっき。トレーラーは見ない。トレーラーは見ないんだけど、予約注文を押すとどうなるこれ。
ちょっとなあ、まあ多分なんか DLC とかなんか入ってるとかそういう類だと思うんだ。あったあったあった、デラックスエディションとスタンダードエディションで、デラックスエディションは予約特典装備パック 装飾パックとデラックスエディション限定装飾パックと限定装飾パックのニューヒーローとリンガの英雄か。なるほど。予約特典は両方入ってるから、そのデラックスエディションの限定装飾パックが2個入ってるのがデラックスのゆえんか。でも通常版が税抜きでね8818円と1909円。ちょっと税抜きにしちゃったから税込みにしてください。はい。という感じですから、2000円ぐらい価格差があるのが、その、デラックスエディション限定装飾パックのニューヒーローと銀河の英雄ってことですね。まあ、個人的にはそこにあんま興味はないんだけど、うん。まあ、PS5 でね、なんか、アンチャーテッド的なアクションで、こう、スター・ウォーズのね、あの、ゲームを楽しめるっていうのは、なんか、面白そうだなっていう感じはしますよね。あんまスター・ウォーズのファンとかじゃないんで、あんまりガチでスター・ウォーズ云々はないんですけど、結構、なんとなくこう、人にフューチャーされてて、しかも、なんかこう、ジェダイのね、能力を使いこなしているアクションが楽しめるゲームかなっていうような印象はね、すごい強くあります。はい。